何を突っ込んで今から出します。さあ、重い腰を上げます。どこに流す？あ、こん中入ってんの？あれ全部どこやったっけ？あった、これ。抜いてねえけん。あれが抜いてねえけん。こんなのあるの？ああ、テンション上がるな。やめてよ。気が変わらんともういいや。さあ、これ枕をぶらさんとかやってる。俺もテンション上がらんわ、なかなかこれ。
ダメ、やっぱ低減の方がいいわこれ美容も広がるやん。あ、いやいや、先輩がもうちょっとやれけどね。あ、そうなの。まあ当ててるところに当てたらな1本ぐらいしか当たらんのよじゃわかるよ。うるせえけんチューブレームつけていきますが。わかる。いや、片手でしてんや思ってんよ。お前しよう。最高。そういうこと。さ、もうそのまま塗っていいけん、そのブレーキのとことかもざっくりで裏が綺麗やったね。うん、表はもう、全部変えるけん色は乗ってもいいし。じゃあバラそうよ。こんなレバーとか超使わんからついてる。これバラすの俺がバラしてるの。先生が手伝ってもらっております。先生ありがとう。これだけ長期練習しようかな。いいよ、またネタ作り。俺はその横でちまちまやって見て、この違いしてこっちにすみません。
一応きれいにしたので、ここまでしたら千鳥くんが塗ってくれるでしょう。下地が悪かったら塗らんち言われたけんちょっと頑張りました。そしてこれは師匠やっぱうまいな。師匠が研いだらピッカピカやな。あとはちょっとここ手に抜いたやつですけど、ちょっと遠めに取ってきます。一通り焼いたんですけど、まだまだたくさんあります。あ、ちょっと1個だけお願いがあるんやけど。いいやん、簡単なお願い。いいやん、ちょっとこの部品見て。これ中塗らんじゃってほしいん、ここ中。覚えてた塗らんわ。これ入っていかるねん。これがステアリング？ギアボックスこれブシュッと刺さるんやけど、箱使う時にも相当苦労した。べっちょり塗っちゃった。これがピッターンだ。あ、そうですそうです。周りもとっても綺麗になりました。ちょっとなんか湿気が多いかな今日。今日は湿気多い。多いよな。デフも艶やかになったよ。水が感情。いやいや、エアーは別に噛んでねえ全然。おじさんやっぱ下地が下手くそやな。まあでも、もうちょっと頑張って。こうフロントのメンバーはえらい綺麗に削っちゃうんだけどな。綺麗やなと思って。リーフは相当丁寧でしょ。あれやろ、リーフあんなこと何回も塗っちゃったような感じだったけど。いやでもついてペーパーかけやったけどもうちょっと綺麗になっちゃってもいいけどペーパー全然多分かけてねえよねおっさん。あ、むしろ綺麗。デフはね僕が磨いたのよそういうことかい。デフは私磨いたからこうツルツルになってるよちゃんと。よし、これでサニーも足が組めるよ。メンバーつける前にパイプを作ってもらおうかな。そうやな。あと、何よりもパイプが先やけどな。車庫長も来週来るっちゃったもんな。楽しみ。